します。こちらの松吉内の食べ比べで、こちらの松坂でも英語の中でも松吉牛というプレミアムという美味しい牛というのがありまして、結構美味しいんですけど、油の味がばっかりではなくて、お肉の味がしっかり感じれるお肉になってますので、お召し上がりください。で、菊が乗ってる方がヒレ肉で、金粉が乗ってる方がサーロインになっております。へえ、ちょっと聞けば聞くほどなんかちょっと心拍数が今上がってきてる。器が素敵ですね。かっこいいですね。まずいただきます。いただきます。いただきます。いやいやいや、ヒレから、これは美味しいですね。なんか僕その共通の知人の方がいて、でそのギャラリーに絵を見に行くとかもほぼ経験なかったんですけど、ちょっと一個ズゴッと来て、初めてかな、買って、ゆきえさん結構そのまだそんなに知られてないけど若手の日本人の人たちとかをどんどんこうプッシュしていきたいみたいな考えとかもあって、それもなんかすごい素敵だなと思いながら、まあ超ドメジャーとかじゃない方の作品とかも買わせてもらったりとかはしてますね。よくそこででも買おうと思ったよね、山田君。いや、単純欲しいと思ったんですよ。なんだろう、こう買っていいもんなんだね。そういう人多いと思うよ。そうした敷居がすごい高いイメージで、うん、車とか時計とか、まあ、高級品に興味がなかったから、うん、そんなに金を稼ごうっていう意識もなかったですし、でもそれを見て買って、あ、なんかやっとお金を有意義に使える場所見つけたと思って、こういう素敵なものをなんか家に飾ってなんか眺めるためにもっと仕事したいって思ったんです。うーん、じゃあもともと昔からそういうのはちょっとあったんだ。いや、全然全然、昔フィギュア集めてたぐらいです。あ、おもちゃ。そうか、そうか、それを飾るっていうことはあったけど、感覚一緒でしたから、フィギュアと。買うんだみたいなところちょっと正直あって、でなんかその後、まあ、ギャラリーに来ていただいてる時に作品を、まあ、本当に無名の作家とかの作品を紹介する時にすごいね、まっすぐこう見て作品を、でも本当にピュアな、なんていうんだろう、好奇心で作品を見て、これいいなってなんか見てたりしてね、そういうのを見てると、あ、なんか本当好きだったら買うんだって思って、そこに感動しましたね。私最初に山田君が買った作品ってのは覚えてらっしゃいますか？もちろん。ああ、それは絵だったんですか？なんかポップな感じのあれですね、うんうん、そこで山田君の趣味って分かるんですか？その感覚とか。感覚とこういうの好きなんだ、噂通りこういうのが好きなんだって。噂ですか？だって噂は流れたらね。なるほど、うん、なんかゲームがお好きって聞いてたので、そう、本当に好きなんだなと思って。でもその後いろんな作家の作品もこれいいですよねっていう風な話をしてる中で、なんか山田さんってなんかこういうのが好きなんだっていう傾向はもちろん。もう何点も買ってるの山田君も。結構はい、うん、そうですね。なんだろう、自分が仕事してもらったお金じゃないですか、うん、でもそのお金、通帳のゼロの数増えたって別に何の、なんだろうな、僕の場合は喜びにならない、うん、その将来の不安とかなんてもないですし、明日死ぬと思って生きてるから、それをなんか通帳見て酒飲める人は別にそれでいいんでしょうけど僕の場合はそれは当てにならないんで、うん、だったら欲しいと思ったものを今買ってリビングに飾ってるのもあるんで、うん、毎日嬉しいんですよ、うん、俺頑張ったな、うん、これが俺のものなんだ、うん、絵をこう買う人の中にはそれこそ価値が上がるから買うみたいな方も結構いるんですか、うん、投資みたいな。ですね、最近は特になんかそういう方が多いかもしれないですね。うん、この先高くなりそうな絵は何ですかって言われると、
なんでしょうね。まあそうですよね。そっから、そっから言われてもちょっとね。なんか僕も そういうのを知った時にもうちょっと寂しいなと思ったんですよ。だけどまあなんかそれもひっくるめてアート業界っていうのは逆にそれだけ価値があるものだし、いろんな人がいる。純粋に絵が好きで欲しい人もいれば、もう純粋に投資目的、お金を増やすために買ってる人もいる。なんかでもその広く見るとその幅の広さが単純に面白いなって思うんですよ。YouTube のタイトルでもある、はい、What is Art? っていうのを見た時に、はい、あ、そうきたかと思って、で YouTube を拝見させていただいて、本当に What is Art? をこう追いかけてるんだなと思ったんですね。なんかあのどこに行くのかなっていう感じでは見てるし、そうですよね。だからアートってやっぱ一括りできないんですかね、分かんないけど。そうですね、なんか私はまあ、アートの世界に何年かいるものとして見てると、一番最初ってアートってなんだろうってみんな思うような、でそれを山田さんがこう追っていっている、面白いですね、その記録、はい、として見る。私なんかもうある程度やっぱり、あ、こういうものだなっていう業界とかそのアート作品に関して思っている中で、すごく新鮮にも感じるし、あ、やっぱりなんか答えがない、なんかそこでこれは何なんだろうっていう追求している山田さんのその姿をこう追っていくのは楽しいなって。分かんないよね、来年ぐらいにはアートは投資だとか言ってるかもしれない。通帳見ながら、通帳見ながら、自分のコレクション見ながらこう何かにすごくがっかりして失望して、結局金だこんなものって言い出すかもしれない。それはそれで一つのまあなんだろう、その時点での結論かもしれないけど、一番やっぱり忘れたくないのは、何か誰かが作り出したものを見て感動できる、心はなんかずっと持ってたいなと思います。昔なんか取り返すとね、なんか ハイボール飲みたい。山田君は、はい、バンクシーとかって、はい、あの結構好きなの？すごく現代的なやり方だなと思います。一個ちっちゃいの前オークションで買いましたけどね。あ、買ったんだ。あ、買えるんだ。買えます。はい、へえ。プリントだとエディションって言って何枚しか作らないよっていうバージョンと、あともう何枚でも作るっていうのがあるんですね。だってよくテレビで見るのはいわゆるその壁画とかに。こう絵描いて、いわゆるちょっとこう瓦礫の中に描いてるとかあるじゃないですか。ああいうのはだからもう作品としては誰も買えないと思うんですけど、ね、そうですね、あれはどうやって買うんですか、大富豪がこうヘリでババみたいなのがないんですよね。なんか盗まれたりとかね、盗まれたりとかあるんだ、あるんですよ。消されたりもありましたね、消されたりとか、駅にかどっかに描いてる。それもアートだよね、アートって表現、本当だから、いつ誰がどこで何を描くか、なんかすごくメッセージ性がありますよね。で彼なりのなんかこう解釈で何かそうやっぱりそれを花束に変えたりとか、いわゆる現代アートっていう括りなんですか、その現代アート、ね、現代アート、バンクシーは現代アートの一人ってことなんですか。なんか山田君現代アート好きなのかなと思って。そうですね、僕もそれ分かんなかったですけど、でも僕が買ってるのって現代アートですもんね。僕は例えばインスタグラムで見つけたやつを買ったりとかしてるのって、作ったばっかりのアーティストが今上げてるんで、これ新作できたみたいな、やっぱその人のもの、その人しかないんですよ。純粋に、あ、欲しいと思って買ってパッて見て、あ、この形かっこいいとか、それが綺麗とか、なんかわかんないです、いいって思ったら欲しいってだけですよね。なんかそれってなんか山田君の好きなこう傾向というか、そう選ぶ作品のなんかあれってあります？
そうですね、あの時々これいいですよねって言われるものが、あ、こういうのも好きなんだっていうのもたまにはあるんですけど、でも大体が、あの、あ、山田さんの好みこういう感じ、好きなのはこういう感じなんだなっていうのは最近分かるようになりました、ね。あとはあんまり分かりやすいものはあんまり好きじゃないかもしれないですね。そうですね。建物とか人とか木々とか、なんかそういうのがあんまりないですね。なんか見るたびに、あ、なんか、あ、これこんな風になってたんだっていう、なんか発見があるものが好きなのかな。これとかめっちゃ好きですよ、ね、めちゃくちゃ好き。まずお店のコンセプトは、松坂最高峰の、牛と、あと世界で和食をこう作ってきた的場というシェフですね、それを持って、世界に、このブランドを発信していこうと。でこの作家自体は、杉山拓也という日本人の作家で、出したキーワードが、とにかく海外の方たちが見た日本の禅というか引き算の美学みたいなものを表現したいなということで、こう人が例えば海を見た時にどういうコンセプトとかっていうのを感じないように、海見た時にあ、いいなとか、もうそういうその表現を、まあ、してる作家で、すごくこのお店に合うなと思ったので今回選ばさせていただきました。なんかその音楽とかもそうだと思うんですけど、こう例えばこうこの歌詞の意味とか、そういうのをやっぱりあんまり調べなくても、例えば洋楽を聴いた時に感じるものとか、その感じ方って多分その十人十色でいいと思うんですけれども、それを最初から歌詞を見て意味を調べて曲を聴く人が、曲を聴いて楽しいと思う人もいれば、そんなの関係なしにただこうメロディーを聴いて楽しいって、アートって逆にそっちの方がいいんじゃないかなっていうのは私も思いますね。日本人の方はなんかそういうもっと意味を調べて聞かなきゃいけないんだよっていうような教育をもしかしたらされちゃってるのかもしれないんですよね。そうですよね。自分たちでこう難しくしてるというか、海外の教育でその絵を黙って30分間ぐらいもうずっと見るだけっていうか、もうその先入観とかなしにして、そういう教育が海外にあるって聞いたんですけど、本当そういうもんが一番いいのかなっていうのは思います、ね。日本のだって図工とか美術も結局採点式だし、なんかあるこうあったじゃないですか、その、はい、まあ、先生との個性もありましたけど、なんか What is art って答えられる人がいたらそれもどうなのかなっていうか、結局アートとか、まあ、何かクリエーションに関わってそれに感動するとか、それを見て何かを感じるってすごく個人的なもので、人それぞれ違うもので、正解はないしっていうところなんじゃないのかな。ですかね、だから本当、じゃあ僕佐野を撮ってそれ展示して、僕ここアクリルでないのに見えるようにしてこれがアートだっていう機械だみたいな俺がアートだみたいな、これを撮ることが一番のアートです。山下さん、本当に僕が佐野を撮りそうになったらマジで止めてください。そだからなんか今一番そこが 近いところにあるダメな将来な気がする、未来な気がする。これがあるからダメなんだ。俺は山田君を止められなかった歴史がいっぱいあるから。やばいな、止めれないやつだからね俺。なんかじゃあ撮っちゃうかって言っちゃいそうだけど大丈夫ですけど。